マヒャデドス。これいつもね、マヒャドですって見えるよね。ほい。ということで、今回も続きからやっていきたいと思います。んじゃあ、今回はあれをね、まず、セーブじゃない。まずはルーラで、ウッドパーク、静寂の草原に向かえって言ったけん、ウッドパークの方に、なんかめっちゃハエみたいなの飛びようやけど。あ、雨降りよる。こんな音楽やったっけ？雨やけんかな。んで、アイテムの、フライトシグナル。これを静寂の草原で。お、すごい。今、世界の大部分は、ガルビルスの放った黒いマソで覆われてしまった。さっきのなんか灰みたいなやつがかな。この黒いマソは、明らかに私たちを先に行かすまいとしているわ。アイナ、黒いマソに紛れて、何が襲ってくるかわからないから気をつけて。黒いマソに紛れて、あ、これ普通に、あ、なるほどね。ダッシュみたいな、あ、加速できる、加速できる。何が襲ってくるかわからないから気をつけてって何？あ、なんかおる、なんかおる。これ避けていける？あ、避けれない。え、こいつあれやない、ボーショックやない。グハハハハ、ついに来たべか、モンスターマスター。忘れたか？オラだ、ボーショックだ。おめえのことを待っていたべ。うん、懐かしい喋り方。ガルビルス様の偉大な力で、オラは蘇っただ。ガルビルス様の元へは行かせないべ。お前なんぞ丸飲みにしてやるべよ。いいね、いいね。そのポーズ。ほい。でもね、こっちもだいぶ強くなったはずだから。多分。きっと。あ、私ライドしてないや。ちょっと待って、ライドさせて。ちょっと能力をアップしておかねば。誰にライドしよっか。普通に竜王とかでいいかな。普通かどうかわからんけど。乗る。じゃあここで。体力的には断然竜王よね。ゼロ。マヒャデドス。これいつもね、マヒャドですって見えるよね。片言。ゾーマの見た目ってあれよね。竜王の見た目に似とるよね。あの人型の時の。当たり前やけど。これボスとかも仲間にできたらいいのにね。てか大魔王ゾーマが仲間にできるのに、竜王もね。ゾーマと竜王が仲間にできるのに、暴食とかその辺のが仲間にできんっていうのは。まあそれは竜王たちに比べて上なんか下なんかもちょっとよくわからんけど。てかさっきからね、こっちへのダメージも別に大したことはないんやけど、向こうへのダメージもそんなでもない気がするんやけど、大丈夫かな。これでも結構いけとる方なんかな。さっきから200、300ぐらいが多くない？なんか倒すまで道のりが長そうな気がするんだが。だって絶対、元の体力よりかは多くなっとるやろ。前に一番最初に倒した時よりはさ、あの時のまま復活しとるってことは絶対ないやろうけんね。きっとパワーアップして帰ってきとるはず。しかもそうやって兜割とか使うやろ。こっちの守備力を下げるんじゃないよ。ベホマズーン。あ、竜王はもう最大になっとんやね。その片方がさ、最大の時にちょっと、ベホマズーンっていうのはマジックポイント無駄じゃないかい？いくらマジックポイント多いからとはいえ。まあ多いって言っても竜王の方が多いんやけどね。体力がちゃんと目に見えればいいのに。ね、あとこれだ、あとこれぐらいです、みたいな。そっちの方がやる気出ることない？そこに向かっていけばいいわけだから。なんかこう、果てがないやんか。いや、果てはあるんだろうけど。それが目に見えないから。お、いけた。あ、よかった。一匹も知らなかった。しかも竜王とスライムベホマズンレベルアップ。スライムベホマズまでしか出てないけど。よし。これで私に2回倒されたわけだね。
せっかく蘇ったのに、ガルビレス様、お許しを。残念。残念無念、また来週ってやったことない。テニプリで。え、あれって元ネタテニプリよね。違うとこかな。ん？これはなんか一回一回、降りるんかな？なるほど。今倒した魔物が黒い魔素をこの場所に集めていたのね。アイナ、きっとこの先も同じように邪魔が入るはずよ。次は陥落の霊道ね。油断しないで。陥落の霊道ということは、次にいるのはあれだ。あれだよ、誰だっけ？え、誰でした？なんか私前回も忘れたような気が。あ、来た来た来た。あ、ブンドルド、ブンドルド。そうだよ、ブンドルドだ。ダジャレの名前だよ。この恨み、奴に腹さでおくべきか。っていうのは私のこと？忘れたとは言わせません。このブンドルドの顔を。ごめん、さっきまで忘れてたんだ。復讐のため、ガルビレス様のお力で私は蘇ったのです。さあ、あなたも送ってあげましょう。あの暗く冷たい死の国へと。いや、私は死んでも地獄じゃないからね、残念ながら。行く場所は違うんだ。強奪王ブンドルド。あれ？さっきのボーショックもさ、なんとか王みたいなあったんかな？ちょっと見てなかったや。なんとか王ってあるとしたら何？何王なの？わからんね。え、でもイッタブルもなんとか王ってあったはずやけん。さっきの暴食の時もさ、結構時間かかったなって思ったけど、ブンドルドは、てかこの先どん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 時間伸びていくんやろうな。だって暴食よりもブンドルドの方が弱いっていうことはないもんね。ていうかブンドルド元も強かったし、1回目の時、それがさらにパワーアップして帰ってきたとなるとちょっときついな。暴食はね、私なんか体験版の時からそんなに強いっていうイメージはなかった。多少その辺でレベル、てか行きの道でレベルを上げれば十分勝てる相手やったし、それがね、2体目のこのブンドルド、2体目のボスブンドルドから急激にレベルが上がったなって感じだったよね。ビビったビビった。ほんと十分にレベルを上げておかなければ積むなって思ったよ。てかみんな結構そこそこのボスで止まっとったよね。やっぱ強いんやなと思って、みんなの情報をもとに私はボスの前でめっちゃレベル上げまくったよ。マヒャデドス、マヒャドデスの方が絶対言いやすいと思うよね。まあ言いやすさの問題じゃないんやろうけど。フバーハ。なんか私相手の技結構何が起きとんかよくわからん時とかあるんよね。自分の方の技でもね、全てを理解しているわけではないんだけど。うわ、ちょっと待って、めっちゃ連続攻撃っていうかゾーマやばくね。ちょっとそろそろ回復を。え、ホイミ？え、なぜここでホイミ？しょぼくね。え、しょぼすぎでしょ。マジックポイント別にあるよね。てかちょっとゾーマのさ、マジックポイント全然ないんだけど。魔法の聖水使っといてあげよう。何にそんなに使ったの？そんな使うことあったっけ？てか竜王がさ、大して技使わないのに、マジックポイント自動回復とかあるけん、全然減ってないよね。ちょ、ベホマズンでもなんでもいいんで使ってあげてくれないだろうか。あれ、マジックポイント減ってる。あ、危ない危ない危ない。ほらほらほら。あー、よかった。今結構ギリギリやったよ。なんなの、ギリギリまで粘るの？倒せたからよかったけども。この辺はさすがに、ぐって、上がるね、経験値。キュルルル、結局あの世に逆戻り。ああ、無念。実に無念なりや。
かわいそうに。でも仕方がないのだ。そこはね、格の違いってやつが。格の違いってやつを見せてやるよっていうハガレンのエドのセリフが。これ途中なんかさ、降りるっていう文字が出てくるやん。あれは降りるっていう文字のところではちゃんと降りて街に行けるということかな。お、え、誰だっけ。イッタブルの前にもなんかいたのか。ほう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 、待ちくたびれましたよモンスターマスター。あ、これはアーザムーク。なるほど、いたね。このアーザムーク、ガルビレス様により死の国より舞い戻った次第です。ガルビレス様より受けたご恩、あなたの首でお返しさせていただきます。ダメだよ、そんなもので返しちゃ。恩を首で返すっていうのはちょっと意味がわからないけれども。ゾーマってあんなに体力ないんやっけ。あれ満タンかな。おーおーおー、あっという間に体力なくなりそう。なんかあれよね、ドラクエってさ、技の名前が愉快なのが多いよね。ん？てかでかっ。え、でかくね。元からこんなでかかったっけ。違うよね、復活して巨大化。え、それってなんかまるでスーパー戦隊のようじゃないか。え、これはあれかな、アーザムーク型のロボットか何かですか。いやでもあれだな、スーパー戦隊は2回目の時ってさ、味方の方はロボットに乗るけど、相手はただ普通に体がでかくなるんだよね。その原理だな。ちょっとこっちにロボット用意してくれんかな。お、いい感じいい感じ。回復薬ちゃんと頼んだよ。あ、でもマジックポイント減ってきてるんかな。ゾーマは何に使えんか知らんけど、どんどんなくなるし。ゾーマよりもあれか、スライムベホマズンのマジックポイントの方を気をつけとった方がいいかな。こっちの方がいっぱい使うやろうし、なくなったらね絶対やばいもん。ウェイ。その100単位で連続攻撃っていうのはちょっときついよ。あー、ちょっと回復をしてくれないだろうか。あー、やべえやべえやべえ。あ、ありがとう。ありがとうだけど、ゾウも体力少ないよ。どれぐらいで魔法の聖水使った方がいい。ちょっとさっきからゾウマがね死にそうな気がしてしょうがないんだ。あー、でもまだ持つかな。とかって言ってギリギリまで何もせんかったらやられるっていうパターンな気がするけど。ん？今私命令出せる状態にある？なんかさっき一瞬見えた時に命令使えんかったような気がする。気のせいか。頑張れ。なんでさっきからホイミだけなんだろう。まあまだ大、うん、まだ大丈夫、まだ大丈夫。言い聞かせるよ。てかすごいな、こんなでっかいのにさ、こんなちびっ子たちが挑むっていうのは。なんかスライムベホマズンバスついとんやけど。星降りのサンバ。あのアーザムークはさ、片羽どうなってんの。ロボットみたいになっとんか。あれ片方の羽はなんか悪魔みたいな、悪魔とも違うな。なんか天使の羽の黒バージョンって感じ。だって悪魔の羽ってなんかもっと違う感じするもん、イメージで。見た、それ本物見たことないけんわからんけどさ。お、なんかなかなかいい感じに体力は回復してきてるんだね。スライムベホマズンのマジックポイントは大丈夫か。てか体力の方がやばいか。ちょ、自分の体力がピンチだよ。あ、はぁ、なんてこと。お、やった。やった。スライムベホマズンの命と引き換えに。イエーイ、ゾーマがレベルアップ。強い。以前よりも。申し訳ありません、ガルビレス様。そりゃね、以前のままだったら絶対倒せないでしょう。
おお、何、破裂するの？灰になるのか。儚い。はい、ということで、じゃ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。